ずは、こちらのシャーペン。パイロットさんのスーパーグリップです。次に、こちらのシャーペン。同じくパイロットさんのオプトです。今回は、この2種類のシャーペンを合成させます。まずは、直径 3.5 センチのセロテープをパイプに巻き付けます。そして、パイプをスーパーグリップの本体に挿入します。その次に、ペン先を固定します。そして、中に金属パイプを打ち込みます。最後に、キャップ部分を押し込んだら完成です。ノックをしたら、芯が出ます。そして、振っても芯が出ます。
ます。